しようかな。少々頼まれてくれないか。どうしたの、ジョーンズワート先生。実は迷いの森の奥地に魔物が住み着いたと噂があってな。学生たちが襲われると良くない。そこで採取がてら様子を見に行ってほしいのだ。アカデミーの皆の安全のためにもな。なるほどね。うん、私たちで行ってくるよ。すまんな、魔物がいても戦う必要はないぞ。決して無理はしないように。いいな。はい、それじゃあパパッと行ってこよう。クエストクリア。しようかな。魔物が住み着いたという場所はここですよね。特に何もいませんが。そうね、噂は噂だったってことかしら。ま、いないなら何よりよ。あ、ねえねえ、ここってあれだよね、拾われた場所。こら、バカ妖精、あんたはこう、もっと言葉を選びなさい。なんで？別にダメなことじゃないじゃん。ここで拾われたから、アカデミーのみんなと家族みたいに暮らせることになったんだし、こ
ここで拾われたから今こうしてソレルやアニストも一緒にいられるんでしょ。ってことは拾われたのは運命なんじゃないの？何かのお導きなんじゃないの？なんとも返事しづらい。これが妖精の考え方か。でもその考え方は素敵だと思いますよ。確かその時助けていただいた錬金術師さんのことを尊敬しているんですよね。将来その方のようになってお世話になった皆さんの期待に応えたいと錬金術を志したのだとか。うん、そうだよ。顔までは覚えてないみたいだけどね。ということはつまりここは始まりの場所だということですね。そっか、アカデミーで暮らすようになったのも錬金術をやりたいって思ったのも全部ここがきっかけ。なんかご利益があるんじゃない？ここでお祈りでもしてみれば。思い出の場所ではあるけど、お祈りはなんか違うって。うん、まあそりゃそっか。さてそろそろ帰りましょうか。ジョーンズワート先生に噂のことを報告しなくては。ああ、そうだね。魔物はいなかったって安心させてあげよう。クエストクリア。行けなかった新しいお店のことなんだけどさ。あ、あなたたちちょうどいいところにいるじゃないの。ヨウムのオレガノさんがね、困りごとがあるって言うのよ。あなたたち行ってきてくれない？ヘーゼル先輩、私たちこれからおやつを食べに。言ってくれるの。あー、助かるわ。それじゃ任せたわよ。新しいお店。先輩を怒らせると怖いですから、新しいお店はまたの機会にしましょう。ふー、おやつ食べたかったのに、ヘーゼルのバカ。クエストクリア。あれがオレガノさんの小屋ですが、周りに魔物がうろついてますね。そうね、まあ倒しちゃえばいいだけでしょ。クエストクリア。私にだってできるんだから。やっとー。はい、
やったやった。わーい、勝った。これでオレガノのところに行けるね。さあ行こう行こう。オレガノさん、ヘーゼル先輩のお使いできました。ああ、お前たちか。すまないな。オレガノさん、何か困りごとがあるという話でしたか。ああ、業務の仕事が忙しくて薬草を切らしてしまった。くればいいわけだね。薬草だったら迷いの森の奥にいっぱい生えてたわよね。ほら、あそこ始まりの場所。俺も手が空いたら手伝いに行く。お前たち頼んだぞ。クエストクリア。寄るな寄るな、時空の歪みがあるぞ、気をつけろ。お、クレソンじゃん。時空の歪みってなんだっけ。それはだな、すまない、不勉強だ。アニス頼んだ。その名の通り、時空が歪んだ場所です。別世界との入り口であると言われていますね。一説では妖精たちの住処である妖精郷への通り道とも噂されているのですが、実際に妖精郷に行った人がほとんどいないので、その正体については意見が割れていますね。そこんとこどうなのよ、妖精のペパーミントさん。半分合ってて半分違うよ。確かに妖精郷に行けることもあるんだけど、たまに全然知らない場所に行っちゃうこともあるからね、よくわかんない。まあ何にせよ危ないから近づくのは禁止だ。ほら行った行った。クエストクリア。魔物がこんなにいるの？この間はいなかったじゃん。前はみんなで旅行でもしてたのかな。かもしれませんね。とにかく魔物を倒さないと薬草は摘めなそうです。そうみたいね。じゃあババッとやっつけるわよ。クエストクリア。
新しい能力を習得しました。これで薬草拾いもはかどるわ。そうですね。では手分けして拾おうとしましょうか。あちらをお願いします。はい、任されました。行こう。そこ、いい薬草があるよ。一度アカデミーに運んだ方が良さそうですね。クエストクリア。どうやら命に別状はないみたいよ。ぐっすり眠ってるわ。傷を負って服がボロボロだったから購買部にあった1年生の制服を着せておいたわ。うん、サイズはバッチリだったよね。そっか、よかった。でもこの子は一体。それはさっぱりなの。身元がわかるようなもの何も身につけてなかったから。まあしばらく様子を見ましょう。この子の目が覚めたらみんなにも教えてあげるからね。はい、そうします。ありがとうございました、マジョラム先生。とりあえずこの場は生徒会長の私と先生たちで責任持って看病するから、あなたたちは安心していつも通り過ごしなさい。さ、傷の手当てをするから。いったいった。まさか女の子が倒れてるなんてね。始まりの場所恐るべしだね。でもきっとあの子と会えたのも運命だと思うんだ、私。どんな子なんだろうね。楽しみだな。お話ししてみたいな。私もです。早く目が覚めればいいのですが。クエストクリア。